いらっしゃいませ。ベータ版のスズメです。今日はいつもよりも全員がスズメです。今はベータ、チュンとでもお呼びください。この動画はこれからベータ版の情報を含みます。ライブ版リリースのお楽しみを損なったり、不完全な試作情報で混乱を招く恐れがあり、それらが苦手なプレイヤー様にはご視聴をお勧めいたしません。10カウントの後に始まりますので、見たくない方はここで再生を止めたり、他の動画をご覧くださいね。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1、0。はい、ベータ版でプレイ収録していますので、同じお約束にはなったのですけれど、今回は特にベータ版らしいご紹介はなくてですね、暴風域と現在の様子を確認だけしてきます。ベータ版にも裁縫精霊さんが出現中ですけど、ランダムな代理ですので、予告にはなりません。ところでベータテスターといえど、星キャンが必要で、私たちだって現在に行かないといけません。バージョン 0.21.0 の暴風域や現在や展開を確認するのも私たちテスターです。行ってきましょう。違わないかもしれませんし、気づかずどこかが変わっているかもしれません。それだと見どころが特にない確認だけの動画になっちゃいそうですね。ですので、私がサブアカを2人連れて無事に行けるのかという無謀な動画はいかがでしょう。もし案外いけそうだと感じられましたら、サブアカ持ちの皆様もお試しください。私もライブ版でそうします。もし無事だったらですからね。ムービー的な場面など、ところどころカットしています。
私が焼いた焼きそばでしたけど、キャベツが3分の1くらい真っ黒焦げでした。ご視聴ありがとうございました。データ、チュンでした。